日によってばらつきはあるんですけど、5000着ぐらい新しい商品が投下されてるんですよ。それは確か、ザラが1年間に作るその商品のデザイン数とかと匹敵するくらいなんですよね。ニュースピックス編集部の富岡です。皆さん、シーンというファッションブランドをご存知でしょうか？シーンは中国発のファストファッションをオンラインで販売する企業で、Z 世代の若者から支持を受けて急成長しています。評価額は1000億ドルを超え、H&M、ザラの時価総額も上回っています。ただ、最近ではルイ・ヴィトン、ラルフ・ローレンなどブランドデザインのパクリ疑惑が浮上して、クロムハーツが商標権侵害で訴えています。さらに7月には H&M が著作権侵害で提訴しています。問題だらけの シーン なんですが、今年8月にフォーエバー21と戦略的パートナーシップを締結し、今後もアパレル市場で存在感を高めていくと見られています。そこで今日は シーン という謎のアパレル企業のビジネスについて解説していきます。今年8月、シーン はフォーエバー21の親会社、アメリカのスパークグループとの提携を発表しました。シーン はスパークの株式の約3分の1を取得し、スパークも シーン の少数株主となります。この提携により、1億5000万人以上のユーザーを持つ シーン の EC プラットフォームで、フォーエバー21の商品が世界中に販売できるようになるということです。一方、フォーエバー21は全米の店舗で シーン の商品を販売するほか、シーン で購入した商品をフォーエバー21の店舗で返品することもできるようになり、シーン の顧客向け体験機会を提供できるようになります。今後、シーン がグローバルでどのような展開をしていくのか注目されます。今日、富岡さんが着てる服もあ、これ SHEIN でも買われた。シーンですね。いくらぐらいなんですこれは2000円台。安いですよね、それでも。いや、多分 シーン の中だと、これが割と中間的な価格帯だと思います。個人的な感覚では、100円台か、1000円台のものじゃないものを買うのちょっと勇気がいる感じなで、るほど。ちょっと個人的には高いですけど、ここまで急成長できたのってなんでなんですかね。会社自体は2000年代にできたものなんですけど、2012年に今のような服の EC サイトに変わってきていて、リアル店舗の持たないEC のみのブランドですね。アメリカとかだとコロナ前ぐらいから結構伸びてきていて、まあコロナ期ですごい伸びたブランドで、世界で最も大きいマーケットであるアメリカを真っ先に取りに行ったっていうことで、当時はこの記事を書いた頃っていうのは、アメリカが シーン の売り上げの半分以上を作っているわけですよね。欧州の方がファッションはいろいろやっぱり伝統的に強いので、欧州の方がもっと複雑なんですけど、アメリカもやっぱりいろんなブランドがあって、ものすごい競争が激しいところなんですよね。しかも、まあ経済の中心じゃないですか。この一番目立つところで勝つっていうのが、ファッションブランドにとってすごい大事なことなので、そこでしっかり攻め切ったっていうことが、彼らが軌道に乗れた理由の一つでしょうね。うちみたいなメディアに取材を受けるとかっていうのほとんど一切してないわけですよね。SNS だけで売れてってる。いつの間に伸びてたのって、謎のシーンって言われるのって、結局それまでメディアでほとんど流出してないからそう言われてるのであって、そこら辺の戦略はうまいんですよね。インフルエンサーとかを使った SNS、 そのマーケティングとものづくりの部分での、そのトレンドをつかむ技術みたいな、ネット上で今流行っているものをつかんで、それをすぐ商品にするっていう IT の、リテラシーの高さみたいなところがこのブランドにはあって、それがすごい売り上げにつながっているものですね。日によってばらつきはあるんですけど、5000着ぐらい新しい商品が投下されてるんですよ。それが確か、ザラが1年間に作るその商品のデザイン数とかと匹敵するくらいなんですよね。それぐらいその流行りそうなものをすかさず出すみたいな。で、それどうなってるかっていうと、デザイン部隊が会社の中に800人ぐらいいるらしいんですよ。 SNS とかいろんなサイトで流行っているものをデータとして上げてきます。そしたら、流行っている色とか、流行っているその襟とか、そういうのを全部くっつけて、あとデザインを作っていくんですよ。で、それで5000着出して、その時にそんなに最初出さ、作らないんです。小ロットで作って、売れなかったらもうそれで終わりなんですけど、そこで売れるって分かったら、さらに発注をかけて売っていくっていうシステムなんで、その無駄がないんですよ。売れるか分からないものを大量に作って、廃棄を生まないようにしてるっていうのが彼らのうまいところですね。中国の工場も、いろんなその政治的な事情や、それから中国国内のその賃金の上昇とかもあって、もともと中国で生産してたようなアパレルが東南アジアとかバングラデシュとかに出てったりしているので、中小企業が余っ
ってるらしいんですよね、うん、そういうところが新委員から仕事もらうと、なるほど、まあ、お互いあのウィンウィンではあるんですよね。非常に安すぎるんですけど、ファッション の, そのサプライチェーン繊維業って工場が集積したり物が集積してその産業が成り立つみたいな、まあ、産業なので、なんで中国なのかっていうと、うん、中国にその布もあれば服を作るために必要なものっていうのが中国だけは全部揃ってるんですよね。綿から糸にする工場もあります、染色する工場もあります。それが集積してるから比較的コストが下げられるっていうのが一つあります。で特に新井村っていうところがあって、広州に繊維業が集積しているエリアがあって、今は本籍地をシンガポールに移しているので、はい、本社っていうとちょっと違うんですけど拠点があって、その周りに新井の製品を縫ってたりするような工場がたくさん集まってるエリアがあるんですよ。そういうことで、まあ、値段を下げることができてるっていうのもありますね。なるほど。実際パクってるんですかね。めちゃくちゃ似てるのは確かにありますし、でもそのシーンのなんですかね、あのデザインパクリ問題ってもう昔からある話なんですよ、うん、商品点数も多いしネットをパトロールしてトレンドを吸い上げてるからパクリになりやすい確率が高いからすごく問題になってるんですけど、うん、かつては H&M とかもうそういう訴訟を起こされたりしてますし、ファストファッションって結構そういうことを、まあ、時々起きてる話なんですよね。 どっかで見たことのある素敵なデザインとどっかで見たことのある素敵なデザインを掛け合わせたら安くて売れる商品が作れるよねっていうものなので、うん、まあ、もうずっとやってるんですよねまあここまでなってくるとデザインっていうのをどうやって守っていくのかっていう法整備と、それからネット上でそれを弾くシステムとかを、うん、作らないとクリエイター側もそうですし企業側のリスクという意味でもやらないとまずいと思うんですよね。画像生成 AI とかが非常にホットなテーマになってきているので、画像をパクるとか肖像権とかああいう問題ってもっと大きくなっていくと思います。だからいいタイミングだと思うんですよね。そこはなんかぜひもうちょっと大きい議論をした方がいいかなと思います。実際縫製工場とかに潜入して T シャツが数円で作られているみたいなことが指摘されているんですよね。それがショッキングで、あ、シーンってそんな搾取してるんですかみたいに思った結構若い人も多かったみたいで、うん、そういうふうな報道があってシーンはなんか取り組みとかやってるんですか。私たちちゃんとやってますよって言った上で、そういう問題がある工場があったらちゃんとあの対処しますっていうような声明は出してますね。あとその一方であるのは、中小の工場ってどうしてもその仕事が入りにくかったりするから、その CEO のおかげでお金が入ってきてるっていう面があるわけですよね。でうまい制度で CEO はその工場同士を競争させていいものと早いものが作れるようなところにはキックバックがあるようなそのルールを作っているんですよ。競争環境を作って健全な発展をさせようとしてますっていうふうに向こうは言ってます。うん、まあ、それも多分一つありみたいなことで、労働問題ってこう服のブランドって、まあ、大体どこもみんなどっかの段階で通ってきてる話で、ユニクロとかも言われたことがありましたし、まあ、2013年のバングラディッシュの縫製工場崩落事故っていうのがあって、はい、その時に結構そこでファストファッションのブランドの縫製をしてたとか、ね、多分ユニクロも入ってたと思うんですけど、こんな劣悪な環境で物を作らせたんですかみたいなのがセンセーショナルにこう世の中に広がって、サプライチェーンの労働問題とかをしっかりしましょうっていう方向に向かってったんですよね。だから多くはそのタイミングに、まあ、なんか工場の開示とか賃金ちゃんとしてるとか、うん、いろんなその透明性の確保みたいなのに13年を契機に業界が全部向かってったんですよ。まあ、シーンはそれよりも後にこう成長してきたブランドだから通ってきてないんですけど、うん、まあ、いずれ通る道ではあったかなと思います。なるほど。報道では IPO を目指してるっていうふうに出て、まあ、本人たちは否定してるんですけど IPO を目指してるってな出てますので、 IPO を本当にしようと思ったら、まあ、そこら辺本当にちゃんと透明性を確保した状態で事業を回してないと、まあ、多分市場からノーが突きつけられるものになっていくと思います。一応報道だと年内に目指すっていう風に出てるんですよね。うん、で、まあ、本人たちは否定してますと、 IPO を目指すつもりはないって言ってるんですけど、今幹部をかなり外部から取ってきてて、ソフトバンクの
あの副社長だったっけな、本さんの右腕だった人とかも行ったり、まあ、他にも複数あの、まあ、有名な方が行ってたりしてるから、まあ、企業体としていろいろ整えてきてるっていう傾向は見えるんですよね。ただあれですよね、まあ、パクリ疑惑とかの対応とかが IPO をちょっと邪魔してると言いますか、まあ、いろんな問題がありますと。でただ一番響いてると思われるのは、中国の中で作られた服っていうのは綿花のうち 90% ぐらいがウイグルさんのものって言われてるんですよ、うん、だからシーインの商品っていうのはおのずとウイグルの綿花が使われているであろうっていうふうに言われていたわけですよね、うん、それが米国の議員が調べたんですよね。科学的な調査をしたところ、新疆ウイグル自治区で作られた綿花が混ざっているであろうということが結果として出てきていて、米証券取引委員会に対して新疆ウイグル自治区で指定賃金で強制労働させているという信頼できる疑いがある、うん、証券取引委員会に書簡を送っていますと。それが晴れない限り IPO をさせないでくれというか、よく考えてくださいっていうようなことですね。でおそらくこれがやっぱ IPO で一番引っかかるところになると思います。本社をシンガポールに移していて、ブラジルにサプライチェーンを作ろうとしています。あとメキシコとかにも確か作ろうとしてますね。中国の中だけでとどまっていたところを拠点をかなり増やしてきてますね。その狙いは何なんですか。現地に作った方がより安価に作れるよねっていうのが一つあると思います。あともう一つはさっきの IPO の話も多分紐づくんですけど、中国で作っている、中国に本社があるってなるとやっぱりどうしても叩かれやすくなるので、中国のブランドではないっていうふうに見せ方を変えようとしているんだと思うんです。まあ、いろんなニュースがあるんですけども、最大の、まあ、関心事というか今調べているか、まあ、方向性としてはこの会社が IPO できるのかということで、企業として、まあ、IPO するために今まであったようなその問題をどういうふうに対応していくのかっていう、もしくは対応しないで力技で IPO しようとしているのか、そこら辺の動きを今見てます。またなんかシーンの動きがまたあったらまた随時あの記事していきたいと思います。